ょ。この辺はもうずっとチェックした。まだ残ってる。2012年、でも1年ぐらい前。手打ちだと大変だよ。もうこの辺から出てくるよ、同じやつが。じゃあベビーこれでペイントなんでそういうふうにすると読みやすいの。あれの方がいいから昔がキャンディーさんのところから拾ってベビーさんの人はわかんないね。この中の人はわかります。ベビーさんにしたわかんないよね。ベビーさん他の人のことわかんないよね。可愛いけどさ。可愛いじゃん。他の人そんな人は850で手だけを縮めるっていうと間延びしたりとかするんですよ。これ全体を縮小するっていうのかな。これをだから例えばこの辺をちょっとこう切ってここを消したいんだけど切れない、消えないんですよ。どうやって